起こした時に上がっていってくれないよね。ブラシも一応今みたいな感じで背面はゆっくり背面はなんとかできる。でもこうあっと思った時に踏ん張りが効かないので、ほら、わーやめて、上がんないよ、落ちないでね、戻ってこーい、ゆっくり上がんないよ。これもうねフルスロットルなんですよねほらゆっくり上がってくるね。ね、ゆっくり風に煽られちゃう。やめて、上がんないもん。これはフルスロットルパワーがない。やめて、やめて。戻ってこーい。ほら、上がったよもうこれもなんか偶然上がってくれたぐらいの勢いだね。また下がったよ。やめて、もうダメかはいはい、あらら、テールロード、テールロードが割れたもん。はい、激安ヘリでしたちゃんちゃん。